はい、YouTube オノマン TV のオノマンです。ついにやってきました。12月1日日曜日。そうです、私が見るNiziUのコンサート札幌公演の2日目でございます。私が今歩いているのはですね、北エルの隣にある森です。正式名称は豊平公園だったかな。北エルの隣にはこういう森があります。ちょっとした森があります。その横を私今歩いております。で、私昨日ですね、下見を行って、こんな感じなんだなと。そしてあとグッズも買ってきました。皆さん見ますか？ミーヒの T シャツ着ております。で、今の時間は午後1時30分。本日は午後3時から開演の午後4時スタートになってます。で、もう一回今日ですね、確認したいことがあって、それは昨日ですね、もしかしたらそのNiziUのメンバーがサプライズ登場するかもしれないというあの現場にこれからちょっと向かってみます。ということで、その会場近くにやってきました。さあ、果たして昨日のように大勢の人がいるのでしょうか。ちょっと行ってみたいと思います。お、昨日と違って柵がもう片付けられている。なんだろう、出てきた終了なのかな。昨日の場所はここら辺なんですよ。でも柵はあるけど、昨日と同じ時間帯だったらまだ柵はあったんですけども、もしかしたらもう誰か出てきた後だったのかな。ちょっと残念。出てきたのかな、わからない。もし出てくるとしたら、リハーサルが終わって、そしてメイクを始める前、本番の衣装を着る前なんで、もうそろそろ出てこないとやばい時間だとは思うんですけども、もしかしたら今日は出てきたのかもしれません。それは他の方の動画を見てください。ご覧のように、私は自分の勝手な思い込みにより、愛するミーヒのサプライズ登場を逃してしまいました。NiziUのコンサートツアーは来年2月まで続きます。本日の動画を見ることによって、この後の開催地でNiziUメンバーのサプライズ登場に会える確率が格段に上がります。どうぞ参考にしてみてください。の T シャツとアクリルスタンドと缶バッジ。アクリルスタンドと缶バッジのミーヒの表情がちょっと同じ顔してたんで、ちょっとこれは失敗したかな。どっちか一つでもよかったかな。で、あとはスタンドじゃねえや、うちわ買っちゃった。あそこの、ガラスケースに並んでるミーヒのうちわ見たら、ミーヒが可愛いの。あれはね、買っちゃった。極意その1、2days 公演の場合、1日目にサプライズ登場があれば2日目の登場はなく、逆に1日目にサプライズ登場がなければ2日目に登場があるということになります。福井では1日目に、札幌では2日目にメンバーが登場しています。缶バッジはつけてきました。で、アクリルスタンドは私の家の机に置いてきました。極意その2、サプライズ登場するメンバーは昨年とは別のメンバーになります。昨年、札幌でのサプライズ登場はリマでしたが、今年はミーヒでした。2年連続で同じメンバーが登場することはないようです。つまり、私が愛するミーヒの次回の登場は最低でも9年後ということになります。という方は、先に中に入って、量を足すのも大いにお勧めします。
会場によってはその建物自体に入れないというところもあるかもしれませんが、このキサイルは途中まで、なんでしょう、正式名称はなんか、複合施設だかあって、地下に、トレーニングマシンとか、なんか、札幌の資料館的なものもあって、なので他の20以外の利用者も使えますよっていう、そんな建物、それが北海キサイルなんですよ。なので、いつも皆さんも、この、北海キサイルに来てみてはいかがでしょうか。極意その3、コンサート会場が昨年と同じなら、サプライズ登場の場所も昨年と同じ場所になる確率が高いでしょう。もしくは、今回初めてコンサートが行われる会場の場合は、柵で囲われた一辺10メートル以内の空間が作られていたら、そこに登場する可能性は高いです。でもアルバムなんで CD とは違ってアルバム。まだ時間があるんで、あれやってみましょうか。これ。またそんなに人が並んでないんで、ちょっと私も試しに並んでみたいと思います。ただいまの時刻、1時50分。会場まであとまだ1時間10分あります。とりあえず寒いので、この中で、建物の中でちょっと避難しようかなと思います。極意その4、玉野さんの X は入念にチェックせよ。玉野さんは自身の YouTube の中ではサプライズ登場したメンバーに叫びまくっていてうるさいし、ミーヒには嫌がられていたと私は思うのだが、玉野さんは X で当日のサプライズ登場場所の怪しさを指摘していました。トイレがですね、ここトイレなんですけど、やっぱり女性トイレは混むよということですね。極意その後、メンバーのサプライズ登場があるとしたら、会場2時間半前から1時間半前の間である。サプライズ登場したメンバーは決まって私服。つまりリハーサルが終わって衣装に着替える前に登場するのである。それなので会場1時間前になってもメンバーが現れない場合は、その日の登場はないと判断せよ。玉野さんのように会場5時間前に現地に到着すれば、間違いなく最前列でメンバーを見られるでしょう。またその際は季節、気温に適した格好で臨むべし。体調を崩しては元も子もない。おしゃれは二の次。場合によっては中国のベンチ族のように椅子を持参するとか、またはおしっこ対策にパンパースを履いてくるのも一つの手だ。今、中の方では準備のできた方から中に並んでくださいという館内放送が流れ始めました。極意その6、SNS は終始入念にチェックしていろ。札幌公演の際、サプライズ登場したミーヒは、登場する少し前に、もう少し待っていてね、という内容のメッセージを発信していたようだ。この発信元が SNS の何なのか、以前のコンサートでも宣伝していたアプリ、バブルなのかは私は知らない。やっぱりくじ売り場がいい感じに飛んできました。極意その7、メンバーのサプライズ登場は1公演で1名である。これまで福井で2日間、札幌でも2日間コンサートが行われました。そして福井ではマヤが、札幌ではミーヒしか姿を現していません。ということは今後においても各会場で1名しかメンバーは現れないということになります。ちなみに今回のコンサートの開催地は福井、札幌、神戸、代々木、大阪、宮城、愛知、福岡の8カ所。
そして20のメンバーは9人。代々木のみ他の 2days 開催とは違って 4days 開催なので、代々木を2回のカウントにすると、開催地はちょうどメンバーと同じ9カ所になります。代々木の 4days には1人ずつメンバーが2回登場することになり、またマヤとミーヒに至っては今後の開催地での登場もないということになります。ユニクロの桃引きを履いてます。それでも寒いですから。はい。あとですね、この北エルの中の女子トイレ、今現在も大変混み込みの状態なんですけど、本当にこの長蛇の列で、会場時間まで間に合うのかなと思って、昨日関係ない私は見てたんですけども、不思議との会場時間になったらもう女子トイレ当然ずっと誰もいなくなったんですよ。不思議ですね。まあ当然この入り口の中にもトイレはあるんで、まあそこは大野真さん。はい。YouTube 見てます。ありがとうございます。コメントしたこともありますか本当ですか？はい、今度コメントするんで。本当ですか？ありがとうございます。ということで、今まさかの視聴者さんからお話を声をかけられてしまいました。びっくりした。誰だろう。今度コメントしてくれということだったんで、ちょっと楽しみにしていきたいと思います。いやー、ものすごい人でございます。とりあえず私はちょっと時間まで待機したいと思います。また、開演中だけではなく、会場時間中およびそしていよいよラスト極意。20の運営会社に悪態をつくな。私はファンからお金を絞ることだけを考えている20の運営会社に腹を立てている。私の過去の動画でも悪態をついた。そしたらこのざまである。人に対しての悪口もそう。それはいずれ巡り巡って自分の身に降りかかる。だから人に悪態をつくな。人の悪口をするな。煽り運転をするな。お店の店員さんにでかい態度を取るな。常に周りに感謝しろ。である。そうすると、やがて20の神様があなたをメンバーに合わせてくれるのだ。20のこの後の公演に参加される皆さん、今回の極意をぜひとも実践してみてください。皆さんからの良い報告を待ってます。ということで、今20のコンサートが終了しました。はい。ただいまの時刻は夜7時。今日は夕方4時からスタートだったので、約3時間の公演となってます。今回の20のコンサート、札幌公演、感想を一言で言うとなれば、20最高。そして、20最高。そんな最高なステージと言わざるを得ない。そんな内容でした。で、今回のコンサートは私過去3年連続で見てきましたが、今までで一番良かったかもしれない。今までなんか盛り上がったかもしれない。今まで一番20の気持ちをこう、表に出て、それを掴んで、食べれた。そんな内容だったかなと感じてます。で、本当ね、最後のね、挨拶のシーンでも、3人ぐらいうるうるとしちゃって、言葉を詰まらせたということもありました。で、20のみんな、本当にみんな、可愛いわ。やっぱり何度見ても、可愛い。可愛いリナより、可愛い。としか言いようがありませんね。で、私は昨日の土曜日、1日目は見ず、今日日曜日の1日だけ見たということで、昨日の内容を知らないからこそ余計に盛り上がることができたかなというのはありますね。そして一つ大事なこと。こっちの方でやってたメンバーのサプライズ登場。なんと今日はあったみたいですね。しかも、私が、ほんと時間的に見たら多分私が到着するほんの少し前に終了した感じがしますね。そして、しかも、
その出てきたメンバーというのが、我らが愛する、ミーヒ。まさかのミーヒが出てきたというのを、こちらの玉野さんの X で見ました。残念。無念としか言えない。ほんと今日は、もうこの北海道でっかい道のこの寒さゆえ、もう登場はないだろうと思ってたんですけども、いやはや私の読みが甘かったという内容でございます。というところでしょうか。今日はね、今日も寒かったんですわ。なので、体調を崩さないためにも、しかも昨日私、必要なグッズももう買っちゃったんで、早めに別に来る必要もなかったので、ちょっと今日はメンバーの登場はないだろうと思って、ゆっくりしていたら、まさかのミーヒ。残念です。昨日今日ともう午前中から並んでいた玉野さんの努力の成果です。そんな感じでありますね。コンサートなんですけども、とてもなんて言うんですか、演出も凝っててですね、一瞬、こういったネタバレなんでしょうか。これからコンサートを見ようと、している方は、もうここで動画をやめてもらって結構です。で、演出もですね、ドローンを彷彿とさせるような、一瞬ドローン使ってんのみたいな。そんな演出もあったり、あと途中ですね、生まれ変わるという意味で、昆虫から蝶々に生まれ変わるという演出があって、途中ですね、なんていうの、モスラみたいな、この葉っぱ、蝶々の巨大な葉っぱが出てきた。あれは、ちょっと正直、気持ち悪かった。ほんとモスラみたい。巨大なモスラが出てきたのかと思っちゃうぐらい、巨大な羽が出てきたのには、ちょっとね、小林幸子もびっくりだったかなと。そんな演出ですね。今この皆さんたち、これ、当たった方たちですわ。これから今、メンバーとサイン会か、ハイタッチか、ハグか、に行くものと思われます。羨ましいですね。いいですね。今回私は、ただの一般人ということで、くじも引くこともできず、当然、会えることもないですけども、そう、席について、私の座席位置について申し上げますと、席はもう、最高でしたわ。ほんと、新4ブロックの1列目。ほんと10列挟んだ先にセンターステージがあって、で、そこにもう、ミーストが、他のメンバーたちが、ずらっと生足むき出しで、並んでる。ほんと、それで、双眼鏡で見た感じのサイズ感はこんな感じ。本当にですね、もう、表情から、毛穴から、もうすべてわかる。そんな距離感。ほんとここは良かったですね。だからこそ、リオのですね、左腕の血管に、何やらの絆創膏跡をしている。それまで見えたんですよ。何？献血？じゃない。輸血？栄養ドリンク？そう考えると、リオの表情がちょっと元気がないのかな。なので、強制的になんでしょう、ホルモン注射でも打ったのかわかんないんですけども、この腕の絆創膏まで見える。そんな距離で私見てました。なので、ほんと20のみんなが可愛い。本当に肌綺麗、脇綺麗としか言いようがありません。で、今回もですね、メインステージとセンターステージの両方があって、だいたいやっぱり今回も半々ぐらいで歌ってたかなという感じはありますね。だから、本当に私の C4、今回の当たりの席はやっぱり
B234、違う。B345。ここが当たりの席です。これから行かれる方、B345 が当たりです。ちょっとね、A ブロックはね、やっぱりちょっと、微妙ですわ。最後のですね、ありがとうございましたっていう挨拶も、センターステージやって、メインステージの方では軽く並んで、スッと入っちゃったから、もう A ブロックの人にしてみれば、おいおいおいみたいな感じで、ちょっと、なんか、物足りない感じがあったのではないでしょうか。A ブロックの皆さん、その気持ち、わかります。いやー、よかった。よかった。そして、残念ながら、明日からまた派遣の仕事が始まります。まあ最近ですね、ちょっと派遣の仕事においても、ちょっといまいちなんか、雲行きが怪しくなってきた。まあ仕事内容というか、人間関係というか、ちょっとそんな感じがあった今日この頃。それなので、今日の20のこのコンサートはとてもいいリフレッシュ、気分転換できたかなという感じでございます。いやーよかった。こんな感じになると、このまま私、20のファンクラブ会になんないで、来年もまた、この、リセールでチケットを買ってもいいのかなというのを、ちょっと今回に限っては、まあいい席が取れたので、そう思いましたね。あんまりこういうのはやめた方がいいですね。この近隣の住民の皆さんのご迷惑になるので、終わったら皆さん静かに帰りましょう。ということで、私も、最後どっか途中で飯食って帰ろうと思います。ということで、皆さん、長々と本日の動画ご視聴いただきありがとうございます。そして、会場であった私の視聴者の方もありがとうございます。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。もしこんな、二重好きの派遣社員に興味のある方はぜひ、チャンネルの登録をお願いいたします。それでは皆さん、バイバイ。